足の速さは才能じゃない走りの学校、和田圭一です。あんたさん、はい、今日ね、ゲストが来てくれてます。そうですね、ブライト君です。よろしくお願いします。お願いします。もうね、ブライト君、何を隠そう、はい、今ね、サッカー界で世界一のスピードを目指してる。誰を越そうと思ってるんでしたっけ？ムバッペ選手です。来ました。サッカーやってる人ならもう誰でも分かりますよね。世界一足が速い選手って言われてるんですけど、はい、時速37、8キロぐらい。今ブライト君、何キロまで来てるんでしたっけ？34.7キロ。速い。早い。34。でね、この動画で何を伝えたいかっていうと、はい、2つなんです。サッカーは今大チャンスの時代なんです。なんでかっていうと、はい、足が速かったらもうめちゃくちゃ有利なのに、そこにまだまだ着手されてない。もっと言うと、エムバペ選手速いなとか日本のトップ選手速いなと思ってると思うんですけど、その速さっていうのは僕たちがしっかり練習すれば全然到達できる速さなんです。で、その証拠に今ブライト君の高校3年生なんだけれども、 34.7 キロって J リーグのトップレベルですよね。で、いや、ちょっと待てと。ブライト君、明らかになんかちょっと速そうなんじゃないかって。もう絶対速いでしょっていう思う方いますよね、はい、ブライト君、中学3年生の時実は指導させていただいてるんですよ、はい、その時チームで何番目に速かったんだっけ？最下位です。最下位なんですよ。それは本当ですか？これ本当なんですよ。本当にもうその時は僕もちょっと言うのあれなんですけど、決して速くなかった。はいはいはい。でもそこで最後お伝えさせていただいて、そこから高校でもね、走る練習もフィジカルのトレーニングも頑張ってる、継続してるんだよね。はい、そうです。その結果、高3で 34.7 キロ、 J リーグトップ10入りできるぐらい、全然いけるんですよ。で、今日はブライト君をさらにもう世界一のサッカー選手のスピードにしていこうということで動画を回させていただいております。ちなみにですけど、もうそこまで速くなったら伸びしろってほとんどないんじゃないですか？めちゃくちゃある。全然ある。あとちょっとではない。うん、あとちょっとじゃない。あとで説明するんですけど、もう37キロは普通にちゃんとやったらいけると思います。実際そういう選手が出てこないと、走る学校はいくら行っても、いや、とはいえ全然速いじゃんとか、はい、とはいえ日本のトップ選手も速いじゃん。速いんですよ、速いんですけど、それは技術で全然どうにでもなるレベル。だってボルトさんとか時速45キロぐらい最高速度出るんですよ、同じ人間で。10キロぐらい違う。そういうことです。それは技術です。じゃあ早速行ってみましょう。それでは今日も楽しく走りを学んでいきましょう。バモス。どんな感じでした、和田君？聞いてた話よりもやっぱり初速速いっすね。もう 2,3 歩目ぐらいから追いつかれちゃうね。でもちょっと感じたこと一個あって、うん、すっごい上からですけど、 40m、50m ぐらいから離されなかった。そうなんだよ。最初の追いつかれ方よりも、うん、後半はそこまで離れなかった。そうなんです。印象が強かったっていう感覚がありました。そこなんです。はい、そこなんでございます。多分ね、ブライト君はね、30m 走とかでね、一番相対的に見てね、タイム速いと思う。で、皆さん勘違いしてるのが、初速 5m、10m の走り方と 30m とか 50m で一番適した走り方が違うってことなんです。つまり、その走り方をチェンジしていけるかどうかっていうのが、トップスピードが速いかどうか、もっと言うと 30m、40m が速いかどうかに鍵になるんですよ。これをね、そんなことない、サッカーと足の学校をね、このお伝えしてる走り方違うよってなってしまうと、5m までの速さしか出ないです。もう誓っていいです、その 5m の速さでエムバペさんを超えるのは不可能です。なぜならば彼は 30m のスピードもあり、なおかつトップスピードの技術を持ってるからです。プレミアリーグの選手とかでも、そのトップスピードの走り方を身につけてないと37キロは絶対に出ないです。フィジカルが上がって体力が上がったとしても超えられない壁なんですか？超えられない。なんでかっていうと、設置時間がかかっちゃうから。速くなるってことは、より短い時間で足を離さないといけないんです。でも、より力を入れることで進んでる人っていうのは、力を入れるってことは長い時間設置するんですよ。つまり、ある一定の速度を超えると設置時間が長いので、足の長さには限界があるんです。だから、この部分しか進まない、それは37キロいかないんです。だから短い設置を身につけていきたいんだけど、ブライト君はまだ地面をね、こうね、強く書いて走ってる。ただそのね、股関節の進展能力だったり、やっぱ普通の一般的なサッカーやってる方よりも、やっぱ走りを学んでくださってるので、技術もある。だからスピードも上がってくる。ただまだまだ伸びます。それをね、今日ね、練習していきたいと思います。この練習でまずマーカーを置かせていただきました。このマーカーの間を走っていくんだけども、クリックにこうやってそこだけペタンでつけて、こっちもペタンでつけて、ここに
真上からハンコを押していくイメージ、このイメージで走っていただきたい。でこれはブライト君だけじゃなくて 99% の人がね地面をこう引っかこうとしてる。そういう人はハンコの跡がねシュッシュッってなっちゃってやり直しになっちゃうでしょ。じゃなくて真上からペタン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 と押していって、しっかりと和田っていう名前が刻まれてるのであれば、これがもう和田そのまま、和田がそのままここにあるみたいな、こうやってなった瞬間和田消えるでしょ。和田をブライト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 押していってください。今のブライト君の設置はつま先からこうやって刺さっちゃってるんですね。これはブレーキングがかかってる証拠なんです。これを改善するために上から叩く、上から叩く、これを意識して。今のブライト君は大げさに言うとこういう感じなんですよ。じゃなくて上から、上からスタンプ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 、この動き方ぜひ習得いただきたい。そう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 、左足も、そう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 、今のは85点です。どういうことが起きてるかっていうと、一瞬準備遅れてる。今のでもこれがちょっとだけ遅れてこうやって準備がギリギリ間に合ってる。じゃなくて完全にここから落とす、完全にここから落とす。イメージはさっきはこう、今はこう、やってほしいのはこう。今まではそう、今のはそう、完全に準備して叩く、準備して叩く。前上から、そう、90点まで引ける。でまだブライトがやっぱりね引っかく癖があったからつま先が下げてるんですよ。じゃあ今度はもっと大きな音を立ててやってみて、上から真上からトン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 、そうそうそう、よくなってるよくなってるよくなってる。じゃあもう一回大げさに上から叩いてみて。これ大げさに叩くとき、ちょっとピッチが遅くなってもいい、うん、遅くなってもいい。そう、そうそう、今今今今じゃあバイト君、次行くよ。次は10メートル加速して、この10メートルを今のスタンプで走る。こっから走ってきて、加速してきたら、このここをスタンプで、スタンプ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 、35キロ、6キロ、ね、ブライト君はシャカってなってる、間に合ってない。もっと上からパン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 、ちょっと待ってみてね、持ってるから持ってるから、そうそうそう、反対は、そう強く、そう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 、よし、これ意識してみよう。もうね、これぐらい、これぐらい意識しといて、走るだけ。もっと大きく、もっと大きく、もっと大きく、タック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 、これぐらい大きい。お、いい感じ、いい感じ、よくなってる、よくなってる。もっともっと、で、真上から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 。そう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 。フライト君は今、もう立っちゃってるの、これが。スロー前傾できるね。前傾しながら、まあ。最後、それやってみようか。走ってる時に音が変わりました、ね。そうだね。もっとなんかササササササっていう、それだと37キロは絶対出ないし、力がつけばつくほどハムストリングス切っちゃう。じゃあ指導者の方は見る目線で言えば、今の足音っていうのも一つのすごい大事、大事なポイント。足音すごい大事です。あ、いい感じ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 、掴んだ、掴んだ、掴んだ、掴みました、掴みました。何を掴みました。
いや、自分足上に上げるときに後ろ向きに体重がいっちゃったんで、そうなんだね、結構前めにこう意識すると、うん、足も高く上げれて前傾でスピード乗れる。ちなみに今意識は前傾ですけど、実際に前傾にはなってるんですか？あ、前傾になってるけど、もっとできるし、もっと足も上がる。でも、今のバランスはブライト君にすごく、初日の中ではベストだったし、でもいい軌道に入った。これが今日ね、一番最初に来てくれた段階では、プリオテクニック 20% ぐらい完成度。それだと、この後ね、大学、プロって力がね、さらに強くなってるから、怪我の確率はすごい多いと思いますし、実は皆さんが思ってる以上に、プロサッカー選手はこのハムストリングスの肉離れで相当苦しんでます。今のこのまま行けば大丈夫、さらに良くなっていくと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。でね、これをもとにブライト君ももちろんなんだけど、とにかく日本のねスポーツのレベルを上げたい。で、それがこれ和田の言ってること、橋野がこの言ってること本当にあるんじゃないかって思ってもらえたと思うんですよ。ただまだ日本全国で言ったら10%も行ってないでしょ。学校さんだったりいろんな企業さんにもね認めていただき出してきてます。この日本中に広めたい、その象徴としてまずはサッカー界で37キロ、それができたらもうみんな、あ、これマジだ、ちょっと焦り始める、やらないとダメだってなるでしょ。足の箱のためにもお願いします。お願いします本当に。でもね、これ嘘じゃなくて、これブライト君を勇気づけるためのなんでもなくて絶対いける。ブライト君、ちなみに高1の時って 100m だとどれぐらいだったんですか？13秒9とか。今だったらそんな絶対ない、12秒フラットとか11秒後半ぐらい出てるぐらいの速さなんで、高校生でもこれぐらい伸びてるんですよ。なるほど。練習を続ければ。みんなね、そこでやめちゃうんだよね。ただそれ継続できるか、その継続する力はね、ブライト君はね、やっぱねあるし、それを中学校でね学んできたもんね、はい、誰でもできるっていう風に僕言ってるんですけど、一つだけ最後言わせて、はい、ブライト君継続する力半端じゃない。なるほど。だって中学3年生の時、まあ、中学校で学んだ走りとか中学校で学んだフィジカルのトレーニングとかを高校3年間マジでずっと続けてんだよね、はい、これなの、伸びる人これなの、やればできる。それをやる人が少ないし、それを気づく人が少ない、その環境の人が少ない。だから、ね、それを全国の皆さんにお伝えしたい。ぜひブライト君と共に、僕たちと共に日本のスポーツ界のレベルを上げていきましょう。指導者の人もよろしくお願いします。それでは次の授業でも楽しく走りを学んでいきましょう。バモス。で、この時にブライト君震えてるの分かります？これはそこに筋力が出づらい証拠なんです。思いっきりスピード、思いっきりスピード、思いっきりスピード、思いっきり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 。ブライト君、今の走りどうでした？後半失速しなくなったっす。なった？それでもマジで感じる？マジで感じます。わ、すげえ。